今あんた方の中にもそういう人多いじゃろ。祈りたら頼むこっちは思ったじゃろ。お願いするのが祈りじゃと思ったらね、とんでもないですよ。お願いするというからには悪いことがあると認めなきゃお願いすることはないんだ。悪いことはないんだと実相にね、直視言うてな、実相に心の目が向いとったらね、頼むことも祈ることもあるくらいの、俺言うことしかないでしょ。慎重の祈りはね、お願いしたり頼むことじゃないんですよ。実相に感謝すること、どうもなってね状態に感謝するんだ。悪い状態を良くするためにお願いしたり頼むのをね、迷信中だから、昨日言ったでしょ。依頼心を持ってね、誰かにおすがりして用意してもらうと困るというのは、これ迷信になるんです。聖書では正信ですから、実相だけを見て実相に感謝するから実相が現れてくるんです。現象を見て用することを何もやってもダメなんだよ。実相をね、色眼鏡で見とるんですから、なら悪いことあるもんじゃという神様がお作りになった世界を見ないでね、その色眼鏡を通して見た、迷いという眼鏡を通して見た世界を見て、どうして用意しようかってこういうんですよ。間違いでしょ。眼鏡を外すのが聖書の絵ですから、色眼鏡を外すからもうまともに見えます。実相を見る目を開くんですね。現象の目を捨ててね、解いて現象、実相を見る目を開くね。心眼が開けるなんてね、心の目が開けるから実相の世界が見えるようになるね。そうすると現象に何やってもあれは影で嘘だということになるからね、どうやって養生かなんて言われるんでしょ。ただね、実相に感じられたら実相が現れる。現象を見て心配してお願いすると、現象がますます悪い状態が少し作り出されるというね、これが現象界の法則ですから、ないもんでも思うたら作れるんですね。思うことによって作られたんですから。だから悪いことを思った人は悪くなるし、いいことだけ思った人は良くなるんですから、実相は完全なんだから実相を見て感謝すれば良くなるって、これが真相ですね。これ真相かと祈りと同じです。祈りも真相かも変わったもんじゃないですね。上手に頼むのがっていうのは、これは正常な以外の宗教や教えでは、しっかり頼め、一心に頼め、真剣にお願いしと言うてやったでしょ。そうで、一心に、もう一心に、ここに頼め、お願いし、しっかりお願いし、頼め、ってことでしょ。これがね、自力の教えですな。自分を頼む。そうじゃないんですよ。ね、いやいや、自分でどうもならんからお願いするんじゃないとか、それが相対。そうでしょ。自分があって、親様ってことやろ、神様、仏様っていうのは、相対ですから。心が二体になったろ。心が一体って書いてあるわ、正解。神と我が一体になったのが本当の心だ。神が二体になっとったんじゃ相対ですよ。そのところをこの際にはっきり言ってください。そういう人は何にも心配なくなるね。何があってもありがとう、喜んで感謝しとれば良くなるしか仕方がないって言ったでしょ。これは聖書ですよ。その次行きましょうか。ね、同じようなこっちはこれね。主人が高血圧の結果良くなりましたが、日頃元気なだけに病に負けておれば病人だと、本当に65歳まで、のさえですが、80近くのような状態になったってね、よぼよぼになってな、気の毒な気がしますが、本人の心の問題ですので祈りよりは他ありませんが、祈りの方法を教えてください。家の孫8ヶ月ですが、お産の時に出口で時間がかかった、止まったらしいんだとかでね、とかで目が下垂と言ってね、下の方へ目が下がっとるしね、片方はね、半分ぐらい下向きで、お医者の様では手術をすれば治るとのことですが、メスを入れなくても治ってほしいと思いますよ、よろしくお指導を願いますって書いてあるね。これはまずご主人の問題でね、初めはご主人がね、高血圧でまあ弱なったんだけどもね、気が弱くなってね、病気に対して非常にこの恐怖感が強いんだね。これはそれでもう65ぐらいのにもう80ぐらいのよぼよぼの状態になってね、気の毒じゃと、どういうふうにしてあげたらよかろうかとね、本人の心の問題ですので、祈りより他はないと思うが、祈り方を教えてくれ。これも間違ってますよ。そんな主人を要するために何ぼ祈ってもすまないよ。ご臨床を認めとってじゃろ。ね、よぼよぼを認めてて、もっと気が丈夫になってほしいんじゃがて、気の弱い心になったのを認めてて、丈夫な心、もっと強い心、よ、ね、しっかりした心になってもらいたいんじゃがと。何ぼ祈っても皆さん、ダメですよ、こりゃ。ね、ほらさっき言った通りですよ。ナッパ巻いててね、大根になるように打たれ、大根巻いててナッパになりますようにと一緒よ、これは。そんなことしてもダメですから。どこまでもね、主人を主人と見ないことです。私が神だと分かったら、主人はそのまま神様ですから。神様がよぼよぼになったりするはずがないんだから。あんたが自分の夫にしとるから、これを書いた人は夫にしとるから、その現象を見ては、これは困ったもんじゃ。やだ、よぼよぼになってしまうて、これは困ったもんじゃと。
どうやって祈っちゃったらもうちょっと元気でいいようになるじゃろうかなんてね、何も思ってもないでしょ、これは逆じゃがね、これね、反対だからダメでしょ、これは。だからね、祈る前に自分が気がつきなさい。この方自身がね、自分が、はあ、私の考えが間違うとったと気がついてね、そして主人を本当に喜ばしてあげてなかったと気がついてた。おそらく主人を喜ばしてやったら悪いことはしてないと思う、この奥さんをね。悪い行いをしたり悪いことはしてないだろうが、大事なことは心ですから、本当に主人を喜ばすために捧げていると、これが足らんともね。そうすると主人はね、しょうがないから諦めてしまってしょげてしまいますよ。本当は喜んでもらいたいんです。妻に喜ばれる夫ほど幸せなものないのよ、ね、それをね、形だけなんぼ上手に使えてもらってもよ、腹の底で喜んで使えてくれてね、奥さんを持ってくれば寂しい辛いもんないですよ。男は少々行いが良くなってもいいんやわ、喜んでもらったりはその方がいいんだからね。だから喜べる奥さんになってください。ほんだらね、奥さんが喜んだら主人が喜びが出てきますよ。一手に変わるから、そうするとね、主人が元気出てきますよ。喜んでもらえたけど喜んでもらえんから諦めてね、それでもしょげてしまったんやから、だからこの祈る前に祈らんでいいから、上手に元気出さず祈りする前に喜びなさいって、これ一手にやから、まあ、首を挙げておしょいたけど絶対言うなのこれな。一手に元気出てくるよ、もう若々しくなるよ、50ぐらいの若いぐらいになってないよ、これ。どうぞ、ということでね、だから、共通した問題よ。わしは関係ないって言わんと、奥さん方気がつかないことあるはずよ。そうや、わしは喜んどるつもりだったが、これはまあ本当に現象に喜んどったんで、本当に喜んでなく、気がついたらね、変わりますよ。要は喜ぶことやからね、これは。孫がね、目がどうなったら言うけど、これだってそうですよ。本当にご夫婦が、若いご夫婦がな、感謝し合って喜び合ってる夫婦の間でそんなこと起こるわけがないのよ。お産なんて妊娠もそうだけど、お産もね、これは神業でありますよ。あなたよく言ったでしょ、人間の力で子供なんかできへんのじゃって言ったでしょ。神業によって授かるんだから、で神業によってお生まれになるんだって、自分が産むんじゃないんだから、わしが作ってわしが産んでなんて思うから途中で休んだりしてんじゃないかね、これ。途中で止まった間にね、目がおかしくなったということになっとるようじゃね、そんなことありませんよ。だからね、それだからそうなったから言って、これはどうしようかなんて思うことありませんよ。本来完全なんですから、そんな下の上誰かの目になっとる神様、そんなね、完全な目なんて作らんのですから、だからそんな目なんてないと気がついてください。私が夫に対してね、本当に素直に感謝して喜んで使えてなかったということを気がつけば、こんなん一点治ります。だからね、どんなんでもこんなんでもね、これは難しいんだ、おらんじゃ、一つもないもん。誰かないんだからですよ。どうもなってないんだから、どうもせんだ。だから、この場合でも、若い者が聞いてくれんかもしらんけどね、せいじゃねえわ。その代わりに、ここへ申しおられるか、この方がね、それがね、実相を見なさい。ね、嫁夫婦のね、若い者夫婦の実相を見、孫の実相を見て拝んだ時に変わりますよ。親友祈願を本部に頼むと多いけどな、親友祈願っていうのは何やか分かっとってくださいよ。なんかあるとすぐ親友祈願ってお願いされるでしょ。いいんですよ、頼むのが。けど、あくまではね、変わって祈ってくれるんじゃないんでしょ。祈願中からみんな頼んでもらえ、祈ってもらえるんじゃ思うじゃんけど、あくまで何言っとるかちょっと教えてあげますわ。何があってもよ、あんた方がびっくりするような困ることがあってもよ、あそこでは何するかと、現象指定ですわ。実相を見るからどうもなってねってことなんでしょ。絶対どうもなってね、断じてどうもなってないと実相を見てくださいよ。だからその念力によって実相が現れてくるんでしょ。迷いが消えてな、悪いことになってるという心配がなくなるよね。だから必ずね、皆さんあれすると、それと返ってくるでしょう。こういうふうに心がけてやってくださいっていうのが来るはずじゃ、親友祈願申し込むと。一生懸命心配せえなんて返ってないやろ。心配するなって書いたろ。ね、実相を念じてくださいって言ってくるんでしょ。それが本当の祈りなんですよね。間違っていかんですよね。これだって大丈夫ですね。喜びが足らなんだって気がつけ一発やねん、このスパッと若返ってよ、旦那さんをしばっかり使うほど元気になるよ、これね、これすぐに、そうですしね、ほんとよ、喜んでみないって一点元気出るから、だからあなたが長生きしてもらうのはせっかなわんからって言ってな、喜びねえ、あなたが長元気になって長生きしてもらえかんないから頼むから長生きしてやーって喜んでね、主人が元気出てくるよ、クソ元気出しちゃうかいってことでね。いや本当じゃ、次行きますよ。これは
2年前から腰が痛いで腰痛症になって書いてある。連生を受講しましたけど腰の病気治しに来ちゃったよね。これもみしゃんって思ってね。先祖供養はいつも やらさせていただいておりますから、先祖供養私たち一家は健康で育てていただいています、ありがとうございますかって。もうこれは悪くないね。これ、そう言ってか私たち一家は健康で過ごしていただいております、ありがとうございますと言って念じています。そして主人の言う通りに、食事を作ってもガタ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 と三度三度言ってそこが大変困っておりますと、お願いしますからね。これはこれは皆さんね、何でも言われるけどこれはおっさん気がつかんないことあるんですよ。腰が痛いということはね、これは夫婦が仲悪いことを表しておりますんで、腰の周りというのは敷状態と言いましてね、陰を表す場所なんで、腰の周りは。腰の周りにね、中に膨れようが外に膨れようが、よそがいた、どこがいたかろうがね、腰の周りに出るものとな、体の内で目とか耳とかね、お乳とか手とか足とか、左と右と2つあるものがね、体の中に。2つずつあるものね、これは。これはね、みんなね、陰を表すんだ。左と右ってな、夫婦を表しているんだから。そういうところに現れてくるということはね、本来ないんだけれども、心に間違いがありますとちゃんと出てくるんです、消えるために。だから因縁によって現れるんだから、出たとこを見たら大体わかるのね。腰が痛いということは腰はね、夫婦の間の状態、そういう関係を表すところですから、絶対にえらい失礼でございますけども、主人に喜んでもらってもらおうてない仕事ね、もらっていただいてありがたいじゃないんだ、わしは来てやったんだよっていうのがあるんだ、腹にね。わしならこんなとこへ来てから苦労してやっとるのにわからんのかなんて思うとるとこういう心がちょっとでも腹にあるとな、念はちゃんと出てきますよ。腹にあるものは出るんだから、行いが立派でもつまらんよ。こんだけ作りとんだったら三度ごっつおいしてね、もう主人が喜びに一生懸命作っとるのに三度三度文句言ってガタガタ言うとか言ってこれ誰が言わしとるかちょっと気がついたらわかりますよ。なんでね、食べ物に文句を言うとる思うからいかんなんですよ。食べ物に文句言うのは縁であってね、塩奥さんにもっと素直になってくれよと、ねえ、私のところに来たこともちょっと喜んでくれよと一生懸命言ってるけども心でね、口に言うと腹立ってるから、まあ腹で心で言いよるわけよ。そう思ってね、なんとか喜んでくれよと一生懸命心で思うとるけど、奥さんが全然主人のものになってないってことよ。体はなっとるんじゃろうけどな、心がなってないとこういうことになりますよ。そうすると腰が痛くなったりしてね、消えるために出たんですから、そうかと気がつかねえかんですよ。先祖のためになったなんて言うちゃいかんですよ。先祖迷惑するよ、そんなこと言ったらね。先祖供養はしておりますって書いたからね。先祖供養をやったから悪いのが用になることはないでしょ。先祖がやっとるんじゃないんだからね。そうじゃないんですよ。先祖は守ってくださっとるからお礼を言うんだってね。だからね、迷うとるから祭らねえかんっていうのは、他の方の宗教の言うことですよ。宗教には迷いはないという教えだろ。どのことにありますか？迷いが本当にあるなんて書いてこないでしょ。仮にはあるか知らんが本当はないんだと書いてあるでしょ。ね、そういうところはっきり言ってくださいよ。迷いはないってことでしょ。間違わんよね。迷いはあるという考え方になっとる限りこれはダメですからね。そういうことで先祖のせいでいたんじゃないでしょ。自分の心の鍵が出たもんだから、自分が主人に本当に喜んでなかったなと誰に言われるの、自分で気がつきゃんじゃ、自覚したら。それでは一気に越していたら治るよ。またね、腰が痛いから喜ぶないやんか、昨日しんどったらどうするんかやねん。腰も痛ないよ、もう。ね、昨日でも心臓止まっとりゃ今日おらへんやろ。今日葬式の用意よ、あんた昨日止まったらね。しんどったら痛いことも痒いこともないよ。痛いのは生きとる証拠やからね。だから、ありがたいなと思ったら消えるよ。苦にしたら悪くないしね。生きとる証拠でありがたいと。今日も神様に生かされてるんだ、ありがたいとね。そのことに感謝したら、腰が痛いからすぐ消えますよ。そういうわけですから、死んの食べ物に文句を言うのをどうやったらいいかなんて考えんとね、自分が喜ばしてなかったからこういうことになっとると、文句言わしてたのは私だったと気がついた、パッと言いますよ。そやから自分の顔きれいだ、顔の顔勝手にきれいになるお前、顔きれいにせんと鏡だけきれいにしたらお前がどうしたらいいかなんてならんよ。向き変えたって取り替えたって、ね、拭いたってこすったってきれいになるな、自分の顔が薄いほうだから、これなんぼきれいなつもりでもダメですよ。顔を気がついてきれいにするから影がきれいなんですよ。こういう原理分かってくださいね、これは。時間がないからどんどん行きまして、これは行さんは出ない。本人は脳症、
脳腫瘍っていうんですか、脳に腫れ物ができたのかな。明大病院で手術を終わって目下療養中の40歳の女性で書いた女、夫婦の中で実子がないから養子をもらい小学3年生ですが、3歳の時にもらってきたその子は実母、死んでないと、本当の、ね、お母さんがね、そのもらい子の夜尿症、寝小便じゃねえかね、夜尿症じゃない、寝小便たれちことです。夫婦が大変苦労した人とね、新書を送ったり聖書を読むよう勧めたが実行してないというんだから、これはそうか、あれだね、40歳の時にそのあの女の人、そこはこれ本人の問題じゃないですね、これはその人のところで、その人の問題だね、これはね、そういう場合にはね、祈るよりしょうがないね、言うても聞かなんだら、本当は言うてあげるのが一番いいんだね。これはね、皆さん、お熱唱をするということはどういうことか言ったらね、そのお母さんがなんぼ養子であろうが何であろうがですよ、それはお腹を通ったか通らんかいうことはあっても、子供となる以上は理念の親子と書いてあるでしょ。体を通ったね、親子と、それからもらったことを違うと思っていかんね、これは。理念の親子であってね、理念の母である、理念の子でありますから、その方が本物なんですよ。お腹通ったから本当じゃちゅうのは、これは、現象のね、肉体的なものを基準にした考え方ですから。だからこれはね、奥さん、そのお母さんなる養母にあたるその方が、悲しいけれども我慢しとるときに子供に証明になりますよ。だからきっとそういううちのご主人はワンマンです。奥さんに何にも言わさんと、何にもさせねえと、何でも我慢しこらへんならんというような家庭の状態になっておりますとね、また奥さんは言いたいけど我慢せねえかんとね、したいこともせずに我慢せんならんと喜べないね、悲しいけど我慢しとるとかわいそうに子供が熱唱弁当になるよ。これは私はあなたは必ず救われて本人はその体験談書いておいたね、北海道で指導した人の話をね書いておきましたが、必ずそれ一遍で治ったでしょ。主人がワンマンでね、この人もね、好きで結婚してなかったのね、その奥さんが。前好きな人がありましてね、その人と結婚できんから諦めて、今の人と富士鉄、もう今は新日鉄というかね、その時富士鉄を言うと、いい会社で勤めた人と結婚しちゃったんですかね。だけどこの奥さんはね、前の人が忘れかねてね、結婚できなかったといつも頃に思って、それで諦めて今の主人を代用品にとったね、生活の手段で。それでね、なんぼ奥さんが上手に使えても主人が寂しいでしょ。体は奥さんになってるけど、心は奥さんになってないから。それでね、それがね、主人がね、むちゃくちゃやってね、奥さんも緩みに合わすわけね。暴力を振るったりね、何にも言わせてくれん。こうしてもらいたいもんと言うたら緩みに合うし。泣いてこらえて我慢しとったら、その子がね、あれ、トウじゃったかね、トウの男の子でした。それが熱唱弁ばっかりたれ、どないしても治りませんって泣いてっちゃったでしょ。で、私はね、あなたね、なんか主人が本当に好きでないときはおかしくね、なんか好きな人があったん違うからやったらそうじゃったって言ったでしょ。あんたその人のこと思うとるじゃろって。だから主人が寂しいから。それでね、その面白いね、寂しい気持ちがあんたに現れてね、あんたに何も言わせてくれんのだよって。だからあんた我慢してこらえて悲しんどるから、かわいそうに子供が熱唱弁当になって苦労しとんだよって。言うたらその人、敵が疲れたよ。泣いて懺悔してね、あんたはそれでよかろうが主人の身になってみ、まだ結婚詐欺じゃないかって言ってね、発酵だけ奥さんになって、心が奥さんになってることは詐欺じゃないかとね。そんなことにとってね、主人が喜ぶわけなかろうが、それがね、あなたをいじめてね、えらい目に合わせるようになってるんだよって、ね、人間と言うてあげたら、その奥さん気がついちゃったでしょ。素直な人でね、泣いて懺悔したら、その晩から熱唱弁がピタッと止まってますよ。治りますよね、熱唱弁がね。だから皆さんね、水に関係のあることを全部悲しい思いをのく紹介してますよ。水の溜まる病気とか、水害とかね、そういうね、病気とか不幸災難に遭うのみんな悲しい思いを我慢してるとそうなってくるね、これ。熱に関係のあることはね、激しい性格で一つ摩擦するんだね、これ。争ったり摩擦したりますとね、摩擦は熱を生みますから、夫婦喧嘩激しいやってごらん、必ず子供が引きつけ起こすやろ、熱だし。経験してごらん、わかるから、やったら夫婦喧嘩で必ず子供が引きつけ起こすね。ものすごい熱出すでしょ。あれは夫婦の親子の、親夫婦のね、摩擦の頃の鍵が子供が出るんですよ。日本に出ることもあるしね。熱量をやりますね。やけどをする火事に遭うね。火に関係なくて起こってきますよ、激しい生活。悲しい思いでね、おるから出るんですから。